ヨギボーウィリーグ第15節 AC 長野パルセイロレディース対サンフレッチェ広島レジーナの一戦です。さあまずは前半13分です。中島のシュート、最後詰めていたのは島袋でした。この島袋のゴールで広島が先制します。1対0。そして37分、今度は長野のシーンです。榊原ドリブルで切り込んで、そして最後滝沢リオが決めました。滝沢リオは今シーズン初めての得点。これで1対1、長野が同点に追いつきます。さらに前半43分です。コーナーキック、このこぼれたところ、この位置で待っていた伊藤恵美、左足を振り抜いて、これが決まります。これで長野は2点目、2対1、勝ち越しに成功します。さらに前半終了間際45分です。滝沢がこの位置からのロングシュート、これが決まって3点目。長野は前半だけで3点を奪って3対1、2点のリードを奪いました。エンド変わって後半です。まずは50分、滝沢知世抜け出して中央谷口、ファーサイド中島でした。フルス対戦となった滝沢から、そして最後中島が決めて3対2、1点差に詰め寄ります。そして56分です。再び滝沢ターンして、最後預けたのはまた中島、中島が流し込んで3点目。中島今日2点目で、これで広島が3対3、同点に追いつきます。そして最後のシーンです。73分、最後何度もこのゴールに迫りましたが、今日 B リーグ初出場の広島藤田の好セーブもありまして得点を許しませんでした。そして試合終了、両チーム3得点を奪いましたが引き分けという結果に終わっています。長野対広島3対3の同点、引き分けで終わっています。